は子供の日が終わったので、吊るしていた鯉のぼりを撤去する日です。まずは風船をどんどん上に上げていきます。シャキーン、行ってまいる。はい、ここからは調節早送りします。くまちゃんも猫ちゃんもうさぎちゃんも問答無用でバシバシ割っていきます。4メートルの鯉のぼりを作ってたんですけれども、割った後はゴミ袋にすっぽり入るサイズでお片付け完了です。バイバイ。